どうも、突撃のスーパースター、U字工事の福田薫と。どうも、益子拓郎です。よろしくお願いします。いやー、今日ですね、はいはい、初めてぷよぷよセブン、僕らプレイしたんですけども。いや、面白いねー。セブンぷよぷよがこんなに進化してってはね、これ。順番おかしくないかよ。なんでですか？セブンぷよぷよがあって。おかしくないでしょ、別にね。全然おかしくないだろう。いや、ぷよぷよセブンでいいんじゃないの？いや、ぷよぷよセブンがね、こんなに進化してってはね、これ、本当に。確かにびっくりですよ。今の栃木県を見てるようですね。あ、進化してますからね。進化してますよ。いろいろ大変身とかね。あったあった。もういろんな、俺8連鎖ぐらいしましたよ。そう、変身してから、うまいこといけば連鎖できるんですけど、あれが焦っちゃってね、たまに間違ったりするんですよ、あれ。あれがでも面白いね。燃える。終わった後、笑顔になりますね。あー、もしくは大喧嘩になるか。喧嘩になりますけどもね。それはでも戦いね、ゲームの世界ですから。あれがニゴニゴするとね、これはきっとね、家族でも楽しめんじゃないですか。あ、確かに。お父さん対お母さん。すぐ覚えられるしね。お父さん対お母さんだった。いいのか。別にいいんじゃないの。別にいいですよね。お父さん対ね、あの子供とかね。子供でもいいし。それいう家族の割もなりますよ、これ。確かに。だってね、俺らすぐ覚えられたもんね、やり方。速攻ですよ。ね、これじいちゃんばあちゃんもできるんじゃないですか。確かに、頭使うからいいわな。あー、いいですね。運動になります、これ。そうだよ、俺らもこれ移動中とかもいいですね。新幹線とか乗るときとか、これ頭の回転よくして、ネタに挑めばアドリブもボンボン出てくるかもしんないよ。あら、そうかもしんない ね。いや、楽しいですね。うん、はい、途中出てきましたね、スケソーダラ、スケトウダラ、スケトウダラがね、スケソウダラって言われる、あのかまぼこの魚がすごいっていうのは食われちゃうだよ。ねえ、目だけ笑ってなかったけどもね、目は怖かったね。ああいうのが出てくるとまたね、お子さんも喜ぶしね。ねえ、キャラクターも可愛いしな。可愛い、いろんな選べるしね、キャラクターいっぱいから。そうそうそう、そいつのためにも頑張りてえね。うん、でもこれずっと楽しみますね。大人から子供までですね、僕らもこれ楽しんでいきますんでね、皆さんもぜひぷよぷよで楽しんでくださいね。はい、ありがとうございました。